はい、レッシーです。移動ありがとうございます。卒業式が終わりまして、校長の話が長すぎるんだよなと。さて、女の子から告白されるのかどうかです。いきます。あれ、机の中に手紙が入ってるぞ。誰からだろう。これはいけるんじゃないでしょうか。なになに、伝説の木の下で待っています。名前はどこにもないな。それじゃ急いで行かなくちゃ。もっとみんなとね、知り合ってないここのクラスメイト話せばいいのに。まあ急いで行かなくちゃと。さっさとしろと。すいません。ここからはちょっと実況中断します。はい、ありがとうございます。見ていただきまして、いやー可愛かったですね。こうして俺の高校生活3年間は幕を閉じた。思えば遊んでばかりいたような気がするな。何はともあれ無事卒業できて本当に良かった。とりあえず三流大学に合格はできた。そういえば優子はフリーターとして気ままに生きるらしい。俺は学生だから会える機会も割と多いと思う。彼女は明るくて可愛いけど飽きっぽいからちょっと心配だ。だけどいつまでも二人で歩んでいける。この学校の伝説が永遠に語り継がれるように。俺たち二人の愛も永遠なのだから。朝比奈さん結局三流大学受かんなかったんですか。じゃあ俺一流大学受けてればよかった。いやー、見ていただきましてありがとうございます。ちょっと心残りなのが朝比奈さんのね、まあ、1年目だけクリスマスパーティーのあの格好1年目だけ見られたんですけど、2年目3年目とちょっと見れなかったっていうのがちょっとね、ちょっと残念だったかなと。ただまあその代わり、まあ、順調にね、順調？結構、お、よしおです。よしおまでいいやつですよね。ほんと現実でもこんな友達欲しいわ。なんか笑顔イケてるし、まあそうですね、まあ順調だったですね。おそらく3回ほどデート
ぶっちしましたけど、なんとか無事進めてよかったです。では出演する女の子の中でやっぱ朝比奈さんが自分の一番好みなんで、一番最初に朝比奈さんを選びましたが、今後まあシリーズで他の女の子たちにも挑戦していこうかなとは思っております。まあ、そうですね、この朝比奈編の動画で全然出てきていない女の子もまだまだいるし、グラフィックですね、グラフィック、朝比奈さん の遊園地のナイトパレードとか行った時のあんな感じのやつも今後はちょっといっぱい出せていければなと思ってますので、うん、特にプールですよね。プールのウォータースライダーのあれが見れないのがちょっと残念なんですけど、あれ何だったんでしょうかね、運動がちょっと足りなかったんですかね。まあちょっとそこら辺もね、なんとか研究しつつ、次鏡さんにしようかな、どうしようかねっていうのも考えております。これはエンディングが流れてこのままですかね。三木原さんですね、三木原さん出るの遅すぎですよ。3年目の2月14日ってもう本当高校生の卒業ってこれと同じぐらい3月の頭ですよね。やっぱりだからそうすると2月の14日に知り合ってもだいたい2週間ぐらいですよね。2月が28までなんで2週間で同棲っていうね、どんな実力あるやつでも1ヶ月3、2ヶ月ぐらい必要じゃないですかね。まあ本当に結果出すやつ本当に2ヶ月ぐらい、2、3ヶ月で出しますもんね。はい、コナミということでありがとうございます。お、海行ったんですかね。はい、朝比奈さんありがとうございます。はい、ということで、オープニング画面に戻ってくるわけでございます。今回、プレイいたしまして、朝比奈優子さんですね、告白ありがとうございますということでね、終了。今回は朝比奈優子編ということで、今回動画はこれで一度完結となります。まあそうですね、今後も、他の女の子たちも、なんとか進めていければと思っておりますので、まあでもやってて楽しいですよね。うん、普通になんか女の子とデートして、まあ、学園生活もできるっていうね、青春時代がそんな青春時代じゃなかったんでね、うん、あんな青春時代を送れる人そんなにいないんじゃないですかね、実際に。まあそうですね、今回、最後まで見ていただきまして本当にありがとうございます。今後もね、チャンネル登録等していただければ、新しい動画アップした時とか出てくると思いますので、まあ、そうですね、今後ともぜひよろしくお願いいたします。それでは、失礼いたします。テッシーでした。